皆様、本日はお久しぶりの巻いて焼くだけシリーズ。今回こちらの水菜。今ね、すっごい寒くなってるじゃないですか。そしたらさ、お鍋とかよくすると思うんだけど、鍋の水菜って中途半端に余ること結構あると思うんですよ。僕たちあるあるなんですよ。で、そういうね、余った水菜とかを使って作ってくれても全然大丈夫なので、ぜひぜひ作ってみてください。じゃあやっていきます。まず水菜を、ちょっと根元のね、汚れてる部分を落として、一応これもう水洗いはしております。で、今回、豚バラで巻こうと思ってるんだけど、いつもさ、ちょっと螺旋状にどんどん上げて、巻いていってると思うんだけど、今回はね、よりほぐれづらくするために、豚バラがあれば、この豚バラを2枚、これを、こういう風に重ねて、これでもうくるっと巻いちゃおうかなと思ってるので、この豚バラからほんの少しはみ出るかなぐらいの大きさに水菜をカットしたいんですよ。なんでもしこれだったら、5センチぐらいなのかな。こういう風にして巻いていくって考えたら、ここからちょっと先が飛び出る、これくらいの大きさに、用意するね、豚バラの大きさにもよると思うんだけど、だいたいこれくらいの大きさにカットしていきます。こっちはちょっと飛び出ていいか。OK、こんな感じで、水菜。ちょっと根元付近はね、余計ちょっと、もう一度、軽く水洗いして汚れだけを落としておきます。葉っぱの部分はね、結構落ちやすいんだけど、根元側はね、詰まってるんで、汚れがもしかしたら落ちてない場合もあるんで、じゃあ水菜の準備ができたら、先ほど用意した感じで、豚バラ。これちょっと、赤身の部分がね、ほどけかけてるとかあると思うんで、その部分を重ねて、脂身の部分を外にしてあげた方がしっかりすると思います。で、水菜の葉っぱと茎の部分は適当にこれでやるんだけど、一応ね、これがほどけづらくなるためにも、これ今回小麦粉です。ちょっと散らしてあげてください、小麦粉を。こんな感じになったら、あとはもう巻いていくだけです。でしっかりめにね、ギュッと巻いてあげてください。はい、巻いていきます。はい。こんな感じ。で、今回はね、水菜のシャキッと感もね、味わえると思うので、ほんと表面をしっかりカリッと焼いてから、中はね、シャキシャキ感を残していければいいかなと思っております。じゃあもう一回ちょっと巻いときますね。豚バラのこの赤身の部分を合わせます。ほぐれやすいんで。はい。で、粉を振って、水菜、葉っぱと茎の部分を適当に乗せますと。そしたらあとはもう、ちょっとしっかりめにキュッとやってから巻いていきます。はい。はい。じゃあこんな感じになったら残りも全部巻いていきます。では、これだけ今回の用意できました。で、お肉は約 350g で、水菜が1袋分ですね。でも水菜も綺麗に使い切って、これだけね、ちょっと1枚お肉余ったんで、1枚分やってるんだけど、水菜は綺麗に使い切ることができました。はい。そしたらここに軽くした味だけ、塩コショウ、ふるっときます。軽くで大丈夫です。味付けもね、しっかりするんで。はい。そしたらこちら焼いていくんだけど、では、フライパンを熱して、ここに米油。ごま油とかでもいいよ。最近でもこの米油があまりにもあっさり食べられるってことにハマっちゃって、米油ブームが到来しております。そしたらフライパン熱して、油もいい感じに馴染んだら、いつも通りこちら焼くんだけど、この最後のお肉のこの最後の部分ね、なんて言うんだろうね、締め終わりみたいなところ、こちらを下にして焼いていきます。で、火はとりあえず中火にしといてください。でしっかりとね、キュッと締めながら回しといてね、ほどけちゃうんで。
なんかでも水菜ってさ、サラダかあとはもう鍋ぐらいのイメージしかないけど、こういう風に具材にしてあげたら結構ビタミンとかもたくさんあるみたいだし、良いんじゃないでしょうか。今回は表面をカリッと焼くだけで。そう。中はね、もう全然火通んなくても、水菜は生でも食べれるんで。で、ほどけないようにするためのコツとしては、もう最初入れて、締め終わりの部分を入れて、しっかりそこに焼き色をつけて、ちょっとお肉にね、癖をつけるじゃないですけど、形を。もう巻いた状態で固まるようにしとけば、あとはほぐれづらくなるので。ほら、なんかもうなんなの、この塩コショウした豚バラを焼いた匂いを嗅ぐだけでもう焼きそばが食べたくなる。このね、お好み焼きとかの匂いだもんね、もう。最高だよね。豚バラの油の匂いってめっちゃいい。巻いてね、やることによって、その豚バラのね、旨味もね、水菜が吸ってくれるから、巻いてるだけなんだけど、これってほんとすごいいい調理法なんだよね。お弁当とかでもいいもんね。最高だよね。コンパクトにまとまるし。お酒ももちろん合うと思うし、ご飯にも合うと思うのでね。楽しみですよ。笑顔が止まりません。はい。じゃあ今だいたいね、1分30秒ほど経ったんで、1回ひっくり返します。やばい。完璧だ。はい、こんな感じで。全体的にいい感じの、この焼き色、焦げ色をつけていきます。で、火はね、中火です。中火から弱火ぐらいの間ぐらいにしておいてください。はい、じゃあ最後の面もね、やっておきます。完璧だ。では合計で約5分以上はやったので、そしたらもう火は入ってて、これくらいのカリカリになったと思うので、一旦取り出してあげてください。では、タレを作っていくんだけど、同じフライパンでいいんですけど、ちょっとだけね、油が多いんで、少し余計なのは取ってあげてください。ただ油もね、旨味ではあるので、全部取るんじゃなくて、まあ、キリペーパー1枚分、さっと取れるぐらいで大丈夫。はい、ではここでタレ作っていきます。今火は止めてる状態で、まずお酒、大さじ2杯。まあ、多分これ3杯ぐらい入っちゃったと思う。ボソってのったから。オイスターソース。これ火は止めてる状態ですよ。まだフライパンが温まってる。こちら大さじ1杯。豆板醤。小さじ1/2分の1ほど。この豆板醤ね、結構辛みも強いやつなんで、ちょっとピリ辛にしたいので、これくらい。小さじ1/2分の1ですね。ニンニク。こちら小さじ1杯入れます。はい。ニンニク。お醤油を小さじ1杯だけ。で、この状態で弱火でちょっと加熱します。ただね、甘みが今この中だと入ってないので、これの味を見た後最後にみりんで調節します。はい。じゃあちょっとだけやっぱり甘みが欲しかったね。最後みりん大さじ1杯にしますよ。はい、みりん大さじ1。これでね、軽く甘みもつくので。はい、そしたら最後、火にかけて、みりんのアルコールを飛ばしたら、はい、じゃあこれで特製のオイスターダレ完成なんですけれども、これで絡めてもいいし、上からかけてもいいです。そこら辺はお任せです。じゃあ先ほどのお肉と合わせて実際食べていきたいと思います。では早速実食していきたいと思います。いただきます。まあ、まずはね。まずはね、はい。ではいただきます。抜群だわ。もう水だと思えない。
シャキシャキ。もう最強だね。いやみんなね、もうほんとね、タレよ抜群なのは。もうシャキシャキだし、外側カリカリだし、まあご飯の進む味付け、本当に美味しい。ビールも最高だね。で最後お好みでね、黒胡椒もかけてください。うまい。マジでうまい。ちょっと塩コショウバージョン食べていい？まあ、今回ね、もうタレがもう超絶うまいですけど、塩コショウだけでもねめちゃくちゃ美味しいんで、じゃあいただきます。音よ。いただきます。もうこれはもうお酒のつまみに最強。あ、でもタレがかかってない分さ、水菜の水分もすごいわかるね。わかる。うまっ。ただこれね、ただこっちご飯を進めるならやっぱこっちだね。もうさ、この食材2つで作ったと思えない、もうごちそうだね。完全に超絶うまいんだけど、タレをたっぷり絡めて。水菜のさ、茎が多いところはさ、もうほんとシャキシャキでさ、癖がないからさ、野菜感もないんだけど、葉っぱが多いところは水菜の風味も感じられて、また違った味になってる。どっちも美味しい。もう鍋に入っている水菜とはもう全然違う。ね。本当に美味しい。ということで本日はですね、水菜の豚巻きですね、お紅茶で作っていただいたんですけども、まあ本当にね、水菜がこんなに美味しくなるんだっていうぐらい、もうぜひ皆さんに作っていただきたい料理だなっていうのはあるんですけども、もう本当にね、シャキシャキとね、カリカリ感のこの食感も美味しいですし、あとはやっぱこうちゃんが作ってくれたこのタレね、このタレが本当にご飯が進む。系統的に言うと焼肉のタレ的な感じ、それがめっちゃ病みつきになったようなソースになってます。で今回はこの豚巻き、その水菜と豚で巻いたやつで作ってるんですけど、他のもので巻いてこのソースでも全然美味しいと思うんで、このソースをね覚えとくだけでもいろんなね料理にも使えると思うんで、ぜひ皆さん覚えて作ってみてください。はい、ということで本日は以上になります。とっても美味しかったです。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。最後までご視聴ありがとうございました。またね、バイバイ。